到着の電車は通勤特急大阪梅田行きです。停車駅は烏丸、大宮、山陰、桂、長岡天神、高槻市、茨城市、十三です。大阪梅田方面からご利用には女性専用車両です。ご乗車の際、足元にご注意ください。1号線到着の通勤特急は車内整備を行います。一旦扉が閉まります。ご乗車しばらくお待ちください。